神様はあなたを愛してます。めちゃくちゃ愛してます。あなたが何ができるかできないかとかじゃなくて、親が子供を愛するように同じようにあなたのことを愛してる。あなたがどんなことをしたとしても、悪いことをしたとしても、めちゃくちゃ情熱を持って愛してます。これってどうしようもねえな。また友達なくしたよ。嫌なやつだな俺。本当にムカつく。マジ大人げねえ。どうにもできねえよ。何なんだこれ。そう、それが罪。人を傷つけ、自分を傷つけるもの。神様と自分たちを引き離すもの。だから、イエス・キリストはあなたの罪のために十字架にかかった。あなたが大切だから。自分たちが受けなければならなかった罪から来る裁き、そういう裁きに合わせたくなかったんです、神様。なので、神様が人となってくださって、私たちの罪の身代わりとなった。あなたを愛してるから。孤独だったり、悲しさだったり、この罪悪感とか、咎めとかって、消そうと思っても消せないと思うんだよね。私の十字架の身代わりを通して愛を受けてください。そして喜んで私と共に生きてくださいと、神様の方から私たちの方に手を差し伸べてくださったんだよね。あなたと一緒に生きたいから。本当にその愛を少しずつでも信じるときに癒される。もう思い出そうとしても思い出せなくなっちゃう。これは本当。